一戦一戦の結果が順位に大きく影響するシーズン後半、国内最高峰なでしこリーグの熱戦をお送りしていきます。2019プレナスなでしこリーグ一部、今シーズンは各節2試合、なでしこリーグ公式 YouTube チャンネルで生中継でお送りしています。この時間は第11節延期分の代替試合、ジェフユナイテッド市原千葉レディース対日テレベレーザの一戦を千葉市中央区にあります福田電子アリーナからお送りしていきます。この試合実況は西達彦でお送りをしていきます。両チームの選手がピッチへと入場してきました。もともとは9月の8日に行われる予定でしたこの試合、ただ台風の影響で延期になりまして、その代替試合が今日10月の23日土曜日に、水曜日に組まれました。その中で両チーム1試合ずつ消化が少ない状況でここまで来ております。今日で消化が両チームともに他のチームに追いつくという形です。なおなでしこリーグは今節まで台風の影響でその他の試合も延期分があります。現状暫定の順位とお伝えしますが、首位が浦和レッズレディース勝ち点36、2位の日テレベレーザは1試合消化が少ない状況で勝ち点差3の33ポイント、そして3位にあいなく神戸、そして4位にジェフレディースという形になっています。ジェフは現在勝ち点が26、勝ち点は26で4位ですけれども、3位のあいなく神戸との勝ち点差は1という状況です。もし今日勝ち点1を積み上げるとあいなくと勝ち点で並びます。そしてもし勝って勝ち点3を積み上げるとあいなくを抜いて3位に上がるという形にもなります。今両チームの写真撮影が行われておりました。コイントスが行われます。今日の審判団をご紹介しておきます。今日のレフェリーは朝倉美奈子、アシスタント佐藤由美、平野優太、第4の審判伊藤博史、以上4審判で行われます。左エンドがジェフレディース、蛍光イエローのファーストユニフォームです。そして今日はベレーザの方は緑ではなくてグレーのセカンドユニフォームを着ての登場ということになります。今日のスタメンご紹介しておきます。まずはホームチームのジェフユナイテッド市原千葉レディース。ゴールキーパーは船田真由、ディフェンスフォーバック右から若林みのり、知野翔子、田中真理子、上野咲です。ダブルボランチは西川彩香と瀬戸口梢、右のワイドに鴨川美穂、左のワイドに山崎まるみ、ツートップ鳴宮結衣と大滝亜美、4-4-2のシステムを予想しています。今日は田中真理子、5月の2日の試合 AC 長野戦で怪我をして以来復帰戦ということになります。今ジェフレディスはエンジン散りました。一方の日テレベレーザ、ゴールキーパー山下彩香、ディフェンスフォーバック有吉沙織、渡航真世、清水梨沙、宮川麻人、アンカーポジション三浦成美、その前に籾木優香と長谷川優衣、両ウィング右に小林理香子、左に宮澤ひなた、ワントップ田中美奈という形、4-3-3のシステムを予想しています。試合のキックオフ予定時間、今夜の7時を指しました。今前半のキックオフです。ベレーザボールでキックオフがされました。ベレーザは前節アイナック神戸とのエルクラシコを戦いまして2対1で逆転勝利を飾っています。今日も最終ラインセンターバックは土光と清水のコンビです。土光が運んでいきます。そして右のサイドバックに有吉、一度右のワイドに渡してから中に絞っていこうとしますが、ここでボールを奪っていきました。西川のボールキープでした。ここでボールを奪っていって田中美奈、左サイドに振っていきます。左から宮川、中央に入れていって外から入っていこうという宮澤ですが、ここ一度クリアをします。両チームのベンチメンバーをご紹介しておきます。ジェフの方はゴールキーパー好みと山根、そしてディフェンダー林、藤代、ミッドフィルダー曽根、フォワード小澤と入っています。左サイドからえぐっていく宮澤ひなた、ここはゴールキックへと変わっていきます。一方の日テレベレーザの今日のベンチです。ゴールキーパー西村、ミッドフィルダー中里、岩崎、大山、フォワード遠藤、植木と入っています。
ジェフは一度山根が戻ってきてから 1試合のみ先発をしましたけれども、前節からまた船谷キーパーは戻っています。長いボールを前線に蹴っていきました。三浦がボールをキープして前線に送って、ここから田中美奈、田中美奈キープ、シュートを持っていった、決めてきました。先制は日テレベレーザ田中美奈。前半の早い時間、まだ2分経ったかどうかという、そういった時間帯に決めてきました。今シーズンの20ゴール目、田中美奈のゴールで日テレベレーザが早速先制をしています。早い段階で日テレベレーザが先制に成功しました。まあ、現状の順位ですけれども、浦和レッズレディースが1試合消化が多い状況ですが、勝ち点が36、今日日テレベレーザが勝ち点3を積み上げますと、得失点差の関係で日テレベレーザが首位に立つという形になります。立ち上がりの立ち位置を見る限りは、右のワイドがもみき、そしてインサイドハーフに小林という並びです。ベレーザの 4-3-3 の特に右のウィングと右のインサイドハーフに関しては、試合中に入れ替わることが多くあります。キーパー船田のキックです。上野、グランダー通して西川、縦につけて山崎、ここは大滝には通りませんでした。右のワイドに開いている小林から、もう一度小林に戻って、西川がかなり激しく守備に行きます。ここで一旦ベレーザは最終ラインまで戻してビルドアップを作り直します。清水梨沙が運んでいきます。左のワイド宮澤ひなた、グランダー通して中央長谷川優衣です。長谷川久しぶりのスタメンです。そして右のサイドに送っていきました。ここから中央ドリブルに入っていって、一度もみきは下げて 宮川、キーパー山下がこの位置です。清水からどこ、裏を取っていくボールは一度ブロックをしました。前線からの守備、大滝亜美です。今日は時折風が吹く福割ですけれども、ピッチコンディションは非常にいい状態、問題ありません。いいコンディションで行えています。まあ、気温もだいぶこの時間下がってきました。左サイドから宮澤が行きます。若林がつきますが、宮澤一度切り返してクロスを入れていく、サイドネットに叩いて、これはゴールキックへと変わっていきます。ゴールキック、長いボールを前線に送っていきますが、宮澤が跳ね返して田中、落としたところ長谷川。まあ、長谷川選手は代表のカナダ戦でキーパーと接触があって、ここは抜けていきます。田中美奈オンサイド、しかし中絞って知能が対処しました。船田が長いボールを前線にまた放り込んでいきます。どこ、大竹亜美が競り合って、有吉、三浦が運んでいきます。三浦から長谷川、その長谷川選手は、お腹というか胸部というか、そのあたりを強く打ちまして、それでしばらく離脱がありましたけれども、戻ってスタメンです。前節のアイナック戦は後半から出てきて非常にいい働きをしていました。その長谷川、前から引っ掛けていった成宮、一度下げて瀬戸口から裏、山崎が抜けていこうとしますが、ここは蓋をしています。宮川里から左サイド、長谷川優衣から、今度は宮沢に対して強く行きました。右のワイドは鴨川美穂です。裏へのボールですが、
ここはキーパーの船田が出ています。立ち上がりからベレーザは何回か、田中選手に対して裏へのボール、供給をしています。三浦に対して強く行きかけました。今度は左サイドにつないでいってまた宮川里に戻ります。ここに猛然とプレッシャーかけるのは西川。今日に関しては西川選手がかなり積極的に前に出る守備をしています。グランダー通したところ上野が行きますが、三浦からワンタッチで裏を通していこうというパス、これは通りませんでした。スタートポジションは右のワイド小林、そしてインサイドハーフにもみきという関係性。その小林に対して裏に走らせるボールが来ていました。中に入れたボールですが、ここは一度カットをします。瀬戸口、船田から長いボールを前線へ、大滝の落としから鳴宮、鳴宮キープをしようとしますがここも戻ってきました。長谷川唯のディフェンスです。そして清水から縦、三浦いい位置で奪いました。鳴宮、しかしもう一度どこが奪い取っていきます。おそらくジェフとしてはある程度守備は固めつつ、意思を統一してプレッシャーをかけてそこで奪ってカウンターという形をおそらくは狙っているんだと思います。千野のディフェンスです。ジェフの藤井監督は、日テレはうまくやろうとしても通じない相手であると、いかに苦しめるか守備から入りたいという話をしています。大滝が前線からのプレッシャー、ここで奪っていきます。大滝から中に入ってきましたがここは通りませんでした。瀬戸口へのパス、おそらくは7割ぐらいは、ベレーザのポゼッションという感じになっていくはずです。ジェフがどのあたりからプレッシャーかけるかですが、今山崎が行きます。で、山崎にこうするように鳴宮も行きますが、キーパーに戻して山下。ここは一ついいプレッシャーからマイボールキープという形になりました。ジェフレディス左サイドで山崎、頭の上を越すようなボールで抜いていこうとしますが、またベレーザが奪い返します。三浦、このバックパス、清水から土光へ、土光がかわしていきます。そして三浦へ、しかし前からプレッシャーかけていくのがジェフ。ただここは最終ラインに下げておいてから左サイド、宮澤ひなたを使います。宮川里から中央の田中美奈、三浦から裏出てきました。小林、さあここからシュートに持っていけるかどうか。キーパー出ていますが、いい対処を見せました。最後はギリギリのところで対処をしています。サイドバックの位置からも上野選手は戻っていました。ただ今日に関しては立ち上がりウイングのポジションに小林選手がいて、小林選手はスピードもありますし前に抜け出す力非常に強い選手ですので、このあたりは相当使ってくるんだと思います。試合開始2分で田中美奈の先制ゴールが生まれています。日テレベレーザ、宮川里に対して鴨川が少しプレッシャーをかけました。そしてここで西川奪います。西川から中央、鳴宮、逆サイドから山崎、うまく置けたかと思ったんですが、ここは有吉が奪っていきます。で、有吉に対して前からプレッシャーで高い位置でまたスローインはジェフです。清水の高いボールのクリア、これが田中美奈に入ります。田中から裏、宮澤ひなたが行きますが、ここには田中麻里子が入っています。田中選手は左足の内側側副靭帯の損傷の怪我、これ AC 長野戦で相手と接触があった時の怪我だったんですが、それからしばらく復帰ができていませんでした。8月のリーグの再開後ベンチには入っていたんですけれども、本人に話を聞いたところ、左足ではやはりちょっと痛みが残る状態ということで、その後しばらく出場はありませんでした。おそらく万全ということで今日戻ってきたんだと思います。左サイドから宮澤、一度下げて長谷川、田中美奈に入ります。ここは若林が一度カットをしていこうというところ。ただちょっと前からプレッシャーあります。
前から大竹亜美のプレッシング、三浦に対しては今度は成宮が行きます。ツートップで限定をかけて逆サイドに送ったところには今度は山崎は狙っていましたが、かいくぐってもみきから右サイド、ここはフリーです。小林から中央へのクロスですが、ここは一度カットをした田中真理子。篠のクリアはまだ不十分です。セカンドボールはベレーザ、右サイドから持ち上がっていきます。外に開いたボールでしたが、これが合いませんでした。もみきから小林へというパス。立ち上がりの早い時間帯に先制はされましたけれども、ジェフはその後は、自分たちらしいやり方をしています。右サイドから鴨川、今シーズン最初の対戦では3対1と日テレが勝利、ただその試合一度はオンゴールでジェフが追いついた時間帯もありました。宮川から清水、なでしこジャパンでも不動のキーパーの山下からどこ、今日はこの試合なでしこリーグ一部で唯一行われている試合というところもありまして、なでしこジャパンの高倉麻子監督も視察に訪れていました。左から長谷川、ちょっと宮沢と今呼吸合いませんでタッチを割っています。立ち上がり2分、田中美奈のゴールが先制点になって日テレベレーザが1点をリードしています。今日勝ち点3を積み上げると消化試合同じで浦和レッズレディースを上回って日テレベレーザは首位に立つことができるという大事な一戦です。一方ジェフの方もこの試合に勝つとアイナックを抜いて3位に浮上する可能性があるという、こちらも大事な一戦。清水に対してプレッシャーかけますが、ここはキーパーの山下も使っていきます。ビルドアップ、そしてフィードの部分で大きく成長したどこから一度もみきに当てます。今度は左サイドに展開して清水から縦につけます。後ろ向き宮川里、非常に特徴的なのは今縦パスを受けたのがセンターバックの縦パスを受けたのが左のサイドバックの宮川ということ、いわゆるポジショナルプレーというのを、おっとここは狙っていますが、大滝少し危ないパスになりました。位置的な優位性をしっかりと取っていく、そういったプレーを考える中で、この今背番号5番ボールを奪い取っていった宮川麻里の存在感は非常に大きくなっています。彼女はもともと中盤の選手でしたので、非常にそういったところのセンスは長けています。右サイドから小林です。ドリブルでそのまま運んでいく、スピード乗ってますが中央に送ってもみき、切り返してもう一度外出して小林、ここはブロックをしました。キャプテンの上野咲希のシュートブロックでした。また最終ラインから作っていきますベレーザです。今日は風は多少吹いてはいますけども、プレーに影響するような感じの風ではありません。左サイド宮沢、最終ラインまで下げて清水、そして土光です。土光を運んでいきます。縦つけてもみきから右サイドに広げて小林、小林からのクロス、田中真理子が一度体に当ててクリアをしていきます。田中選手は今シーズンスフィーダ世田谷から移籍をしてきた選手です。長いこと2部の世田谷でプレーをしていて、世田谷では、ほぼこうチームの顔とも言っていい、そんな存在の選手でしたけれども、一部でやってみたいというそういったタイミングを考えた中で今シーズン移籍をしてきた選手です。左足のフィードが非常にいい選手です。中盤三浦成美が奪っていきます。この辺りはアンカーとして素晴らしい役回り。長谷川優から縦に行こうとしますが血のが出て対処をしました。そして田中から左の上野へ、
宮川から左に広げていきます。宮沢ひなたから長谷川優衣、長谷川が一度フェイクを入れてから右サイドを見ました。ここに小林です。小林に通って千代には田中美奈待っていますけれども、一度下げて有吉、ワンタッチつないでもびきスルーから千代、ここはクリアをします。若林みのりのクリアで、このボールが大滝に収まっていって、鴨川逆サイドに送ったか裏へのパスだったか、これはキーパーの山下のところに行ってしまいました。どこから左サイドに送っていきます。宮沢ひなた裏に出てきました。長谷川優衣、ここは千野翔子がカバーをします。ただこのボール狙っています。まあ、田中美奈はこのあたりはしっかりと抜け目なくプレッシャーをかけます。まあ、かつてはこうやってセンターバックが持って上がってというシーンはそんなにベレーザでもなかったんですけれども、まあ、どこを選手も、まあ、それからセンターバック、まあ、岩清水選手は今、まあ、妊娠をしたというおめでたいニュースがありまして、現状別メニューで調整をしているという話ですけれども、まあ、岩清水選手も含めて、そういったプレーが出るようになったのが、まあ、永田監督就任以降特に目立つようになってきました。若林から右サイド鴨川です。若林が右のサイドからスローインのボールを入れます。大滝からワンタッチ、もう一度大滝です。一度下げていきます。千野から瀬戸口はいいロングパスを持っていますが裏に出してきました。宮川里がカバーに入ります。なでしこジャパンでも不動のキーパーの山下、まあ、チーム事情があって現状清水は、サイドバックではなくてセンターバックでのプレーということになっています。まあ、永田監督のチョイスとしてはセンターバックに松田篠選手を置くか、または、この、まあ、センターに清水選手を置くかというそういった、選択肢になっています。裏を取ってきました。さあここは宮沢ひなたチャンス、逆サイドからはフラッグが上がっていました。フラッグが上がっています。まあ、左サイド宮沢ひなたが抜け出したところでオフサイドのフラッグが上がっていました。まあ、逆サイドでは小林理香子もフリーでしたので一つ大きなチャンスの形でした。試合開始から間もなく20分になろうとしています。船田のロングキックです。西川、西川から裏、ここは抜け出した大滝、大滝そして狙ってきますが打ち切れなかった。最後山崎丸みを詰めていたんですがキーパーの山下が出ています。ただ一ついいパスから形を生みました西川。西川高い位置で奪っていきます。まあ、最近この西川選手のボランチの位置での成長というのも相当に感じられます。まあ、本人も代表というのは目標ですというふうに以前から話はしていますけれども、まあ、今日は高倉監督も見に来ていますので、そういった中でアピールをするのは非常にいいチャンスです。もともとは常盤木学園の出身。どこから右のハイサイドに送ったボール、小林がスピードで追いつこうとしますが上野咲が蓋をします。今日は平日のナイトゲーム、延期分代替試合として行われている一戦です。今日に関しては他の試合はなでしこリーグは行われていません。なでしこリーグの一部は行われていません。まあ、ちなみに来週また2つ代替試合が水曜日に組まれています。清水から長谷川、高石で奪った成宮、そして瀬戸口は一度下げます。千野キーパーを使ってもう一度作り直します。ここに前からかなりプレッシャーがかかっていますけれども、山崎の落としから上野、一人選手が倒れています。
ちょっとこれ気になるところですけれども、接触があったように見えなかったんですが大丈夫でしょうか。左から宮川麻人が行きます。一旦切った方がいいかもしれません。倒れているのが小林理香子、あ、失礼、これは違いますね。ちょっと見てみましょうか。もみきでしょうかね。一人選手が倒れています。あ、もみきですね。接触プレーがあったようには見えなかったので、ちょっとこれは今倒れ方からしても、あと状況からしてもかなり心配です。今、時計は止めていますよというふうに、主審の朝倉さんは合図をしています。右の、あ、失礼、左かな、左の足首のあたりなのか。今立ち上がりましたが、ちょっとこれ厳しいかもしれないですね、状況的に。今立ってはいますが、場所をちょっと確認したいと思いますが、左の足首、単純にちょっとひねってしまったということで倒れているんであればいいんですが、まあ、今見た感じだとアキレス腱とかではないなという感じなんで、横のあたりですかね。おそらくは、まあ、何かターンをしたときに少し芝に足を取られてひねってしまったという感じかもしれません。まあ、プレー、あ、今丸というふうに出ましたね。大丈夫そうです。ちょっと接触プレーではなかったんで非常に心配だったんですが、どうやら大丈夫そう。まあ、しばらくプレーをして様子を見るはずです。もみきは戻ってきました。まあ、そのもみき選手に対してメインスタンドのサポーターからも拍手が送られています。どこから柔らかいボール前線、田中美奈に入ります。田中から左サイド宮澤ひなた、インナーラップで宮川麻人上がっていきますが、逆サイドからは小林も行っています。勝負に行った、えぐってクロス、セカンドボール詰めてますが打ち切れない。今は田中美奈がいい形で入っていましたし、まあ、大きなチャンスだったんですが、今一人選手が倒れています。ゴール前、倒れているのは知能です。ちょっと強く打った感じのようですが、まあ、本人大丈夫そうです。今のもみき選手のタッチからしてどうやら大丈夫な感じではあります。セカンドボール、宮澤ひなた打ってきました。今日はかなりシュートへの積極性も見せています宮澤ひなた。昨シーズンはリーグの新人賞にも輝くなど大きな活躍を見せました。今シーズンここまでは15試合で3ゴール、まあ、積極的なドリブルからの仕掛けというのが彼女の持ち味です。大滝の落とし、ここはどこが奪い取っていきます。宮川に対して鴨川がプレッシャー、二の矢で鳴宮が行きます。いい形で奪った。この辺がジェフのいいプレッシングです。瀬戸口から、お、シュートになった。枠は捉えていました。瀬戸口選手は、まあ、ジェフがカップ戦の初タイトルを取った、リーグのカップ戦浦和レッズレディース戦の、まあ、最初を、ここもいいチャンスを迎えます。鳴宮から裏、ここは通りませんでした。もう一昨年のカップ戦の決勝戦で、決勝ゴールを決めた、
まあ、本当に見事なミドルシュートだったんですが、ああいったシュートを持っています。柔らかいボール、西川から裏。今はジェフが一つ攻撃の形を作りました。前線からプレッシャーをかけていきます。左サイド、宮川麻里、鴨川が突きに行きましたが、ここは鴨川のファウルを取ります。有吉から右サイド、小林、横のドリブルから今度は三浦、斜めにドリブルで運んでいきますが、上野が突っかけていきました。清水から裏へのボール、若林のクリア、セカンドボール宮川が拾って、今度は長谷川から宮川、斜めに入っていこうとしましたが、若林がカット。バウンドさせたボール、まだルーズ、大竹に入った。しかし三浦が奪い取っていきます。西川奪い取って、瀬戸口へのパス通りませんでした。今度は宮澤ひなた、ただ2枚で囲んでいきます。中盤に関してはやはりお互いに守備は厳しくいけています。ここも山崎のいいディフェンスから裏を取ったチャンス、2対3の局面ですが、山崎シュート、ブロックをされて、もう一度大滝のシュート、ミートしませんでした。後ろ向きでボールを下げます。有吉からキーパーの山下、今度は左サイドから作っていきます。清水です。宮川里、前からプレッシャーかけて鴨川奪っていきます。中央には成宮、逆サイドには山崎が待っている。シュートに行きました。鴨川選手は現在筑波大学の4年生、卒論制作中という話を聞いています。まあ、安藤梢選手ですとか、直本光選手ですとか、まあ、いわゆるなでしこジャパンの、選手たちを輩出している西島研究室で今勉強しています。右のサイドにボールを出して、ここから中央、田中美奈、うまくターンができるかどうか。前からプレッシャーいったのは田中真理子、しかしここはかいくぐって、おお、タッチが大きくなったところを奪っていきます。鴨川、瀬戸口、まあ、かなり早い時間帯に試合は動きましたが、それからあとはだいぶ試合落ち着いています。右サイドから小林、ここも勝負の局面、田中真理子ついていますけれども、中央からは田中美奈、シュートは吹かしました。30分を経過しています。依然として0対1、日テレベレーザ、今シーズン田中美奈の20ゴール目、これが先制ゴールになって1点をリードしています。長いボールを前線に蹴っていきました。山崎のボールキープから、ここは奪っていきますが、もみから一度下げて有吉、どこは左サイド、宮川を使います。宮沢から中、長谷川に対しては知能が詰めていきましたが、裏取った。さあ、ここは抜け出していきます。宮沢ひなた、シュートへ、わずかに右へ。長谷川と宮沢、ここの関係性で抜け出した宮沢ひなた、まあ、最後は右に流し込んでいくようなシュートだったんですが、ワンタッチありました。コーナーキックです。
ジェフはファーサイドは人につく守備をします。ゴール前はゾーン、ベレーザの方は高さはさほどないメンバーです。その中で、結構変化をつけてくるシーンが多かったんですが、ここもショートコーナーを使ってきます。もみきがここから上げてきて中央に入りますが、成宮がボールをカットしてから大きなクリアボール、これが大滝に入る。ただ短期突破の局面、時間作りたい。失礼、ここはあれですね、上野が上がっていました。上野のキープ、上野から一度下げます。縦につけたボール、田中美奈から裏、田中美奈子が一度キーパーに戻します。船田から瀬戸口がこの位置でしたが、宮澤ひなたを奪っていきますが、スローインジェフです。ベレーザは何回か裏抜けのボールからチャンスが生まれています。左サイドは宮澤、それからと右サイドは小林といったところ、長谷川から宮澤ひなた、そして中で絞った位置宮川里ですが、ここは切ります。今度はどこ、ワンフェイクを入れて中央に運んでおいてから逆サイドの清水を使います。で縦につけてもみき、全体を押し上げていきます。どこから宮川、宮沢へ、グランダー通して田中美奈収めて、ただここは3人で囲んでいきます。セカンドボール、宮沢ひなたから裏、もみきが狙っていました。三浦が奪っていきますが、瀬戸口つないで若林クリア、ゴール前中央に入るボールに関してはかなりイジェフの方も警戒をしています。ですので田中美奈が簡単にターンができる局面というのはここまではありません。小林、ここの1対1の勝負は何回かあります。ただ戻ってきてディフェンスをします。瀬戸口から返したボールですが、山崎奪われて、もみきは一度下げます。三浦、宮川里、宮沢ひなたへのボール、これはジェフボールのスローインです。まもなく35分という時間帯です。三浦から有吉へ、どこ、もみきが少し絞った位置で受けて小林を使っていこうとしましたが、失礼、今の受けたのは田中美奈でしたね。失礼しました。少しプレッシャーかかっている局面から一度下げます。宮川から三浦、もみき、右サイド小林です。千代には田中美奈入っている、田中美奈へのパス、田中真理子はクリアをしました。だいぶベレーザの方が相手陣内に押し込んだ状態がしばらく続いています。清水からもみき、宮澤ひなたが斜めに入っていこうとしますが、ここは若林が切ります。今度は長谷川です。
まあ、当然相手はブロックを作っていますので足元で受けようとすると難しい中で、まあ、今は宮澤選手が斜めに入っていこうという動きも見せました。小林ジェフの方もしっかりとラインは上げた状態でコンパクトなフィールドを保っています。清水間で受けた長谷川、ただここは2枚で茅野と大滝で奪い取っていって瀬戸口です。若林からもう一度瀬戸口、今右サイドに大滝亜美が開いている状態、裏を取っていくパスでしたがここは宮川がカットをします。今清水が上がっていましたのでセンターバックの位置に三浦が降りていました。そしてこの位置に今清水です。宮川から左サイド宮澤、そして長谷川に入れます。裏に出そうとしたボール一度カットをしますがセカンドボールもう一度清水が拾いに行きました。ここまで37分から38分になろうとする時間帯です。ベレーザはまあ前半からこうやってポゼッション率は当然高くなりますので、まあ、試合全体を通してですけれども比較的後半の得点の方が多くなっています。右からもみきのクロス、一方のジェフは基本的には高い位置で奪ってからのカウンターが一番可能性としては高いシーンになります。宮川里が自ら運んでいきましたが若林が引っ掛けて西川から地のサイド空きますので左につなげていけば面白いところです。山崎からワンタッチで狙ったんですがここは読んでいた小林、今度は中央から清水左サイドに送っていきますが宮澤ひなたには通りませんでした。ゴールキックです。立ち上がり2分に田中美奈のゴールで1点を取った日テレベレーザ、まあ、今シーズンこれで20ゴールに乗せた田中美奈選手ですけれども得点ランク2位の菅沢選手には6点の差をつけています。清水大滝がかなりしつこく奪いに行きます。清水の方のファウルを取っています。鴨川右足早めに入れてきて西川が競り合ったセカンド山崎が追っていきます。山崎追いついた、後ろからは上野もいますが鳴宮に渡して鳴宮から西川のシュート左足で打ってきました。まあ、こうして見るとジェフレディスは鴨川選手もそうですし今打った西川選手瀬戸口選手と、まあ、比較的ミドルシュートを得意にしている選手も多いチームです。ここは前からプレッシャーかけて西川狙いに行きます。まあ、こうやってかなりジェフのプレッシングがはまるシーンは何回かあります。長いボールが前線に入っていきましたが田中真理子選手が入れていきましたけれども、まあ、田中選手の右足のフィードというのは、まあ、今みたいなフィードが、非常にピンポイントで通ってきます。西川体を張ります。
かなり中盤狭い局面での攻防です。瀬戸口詰めていって、今度は大滝亜美もこうして、ここは連動したプレッシングがかかっているので取り切りたい。篠野が引っ掛けましたが、奪った。ここはジェフは狙いどころでしっかり取って、そして成宮、ジェフのサポーターもよく分かっているなと思うのは、こうやってプレッシングかけて奪い取ったところで拍手が起きます。ジェフレディスは昔から走る頑張るというところに関しては言われていて、もうそれは監督が変わったり、あるいは選手が入れ替わっても変わらない、そういったチームの大きなカラーになっています。有吉追いついて瀬戸口が奪い返しました。最終ラインから作り直します。船田から千野、一度下げます。船田から成宮、頭でつないで小林が開いています。今日に関しては基本的にウイングが小林理香子、そしてインサイドハーフもみきという形になっています。長谷川からその小林、中央で受けるもみきから、もう一度小林抜け出した、中央には田中美奈が待っている。ドリブルで運んでおいてから、後ろには長谷川がいて、長谷川が一度フェイントで剥がしておいてから、ただまだプレッシャーはかかっている状態。ここでジェフ奪い返します。タッチを割ってベレーザボールのスローイン。三浦から清水、前からプレッシャーかけます。宮沢ひなた、中につけて宮川麻とグランダー通そうとしますが、ここも引っ掛けます。非常に中盤でよく動いていますジェフ。今度はもみきがこの位置です。清水、もみき、少しポジションを変えながら、なんとか打開を図っていこうというところですけれども、裏を取っていくボール、これはフラッグ上がるでしょう。ここまではジェフの守備が効いています。裏への長いボールが入ってきました。ヘディングで落として、今度は左から行きます。瀬戸口キープから、中央、大滝のヘディングシュート。少し当ててシュートという形でヘディングを狙うには長い距離でした。もみき、裏を取っていきますが、千野翔子が対処しに行きます。まもなく45分になろうとしています。0-1、アウェーの日テレベレーザ1点のリード。千野から長いボールを前線に入れます。成宮に入ろうというボール、鴨川から裏、大滝亜美が狙っていますけれども、ボールが来ます。長谷川にボールが来ます。そして右サイドから行きます。小林グランダーで通していきましたが、一度クリアをします。もみき選手が少し傷んでいましたので、その関係でアディショナルを少し取るはずです。いいスライディング、奪っていきました。田中真理子のディフェンスです。ただこのパスがちょっともったいないパスになって、今度は小林が中央から運んで裏を取っていきましたが、キーパーの船田が回収をします。ここで前半終了しました。前半0-1、田中美奈のゴールが先制点になりましたが、その後はジェフの守備も安定をしています。
9月の8日に行われる予定でした台風の代替試合になっています。福田電子アリーナ、ジェフユナイテッド市原千葉レディースと日テレベレーザの一戦、前半を終了して0対1、日テレベレーザが1点をリードして折り返しをしています。
田電子アリーナは前半を終了して現在ハーフタイムに入っています。前半の2分に田中美奈選手のゴールが決まって0対1アウェー日テレベレーザが1点をリードして折り返しています。田中選手はこれで今シーズン20ゴール目の大台に乗せました。そして今日は浦和レッズレディースは試合がありませんので菅澤選手との得点差現在6点まで広げております。今日もし日テレベレーザがこのまま勝ちますと勝ち点3を積み上げて勝ち点が36、勝ち点で浦和レッズレディースに並びます。そして現状浦和レッズレディースと日テレベレーザは得失点で日テレベレーザの方が上回っていますので今日の試合勝ちますとベレーザは首位に立つということになります。で一方のジェフレディースの方ですけれども現状アイナック神戸との勝ち点差逆転可能な勝ち点差ということになっています。アイナックが27、一方のジェフが26、引き分けでは得失点差の関係で上回れないんですけれども今日勝ちますと逆転勝ちをしますとアイナックと入れ替わって3位に上がるという上位対決でもあります。先にジェフの方がエンジンほどけました。そして一方遅れて日テレベレーザの選手たちがピッチへと戻ってきています。今見る限りはハーフタイムでは選手交代両チームともになさそうです。前半の2分の田中美奈選手のゴールは三浦成美選手からのパスがいい形で足元に田中選手の足元に入ってそしてそのまま打った右足のシュートでした。後半エンド変わります。右エンド蛍光イエローのユニフォームがジェフユナイテッド市原千葉レディース、そして今エンジンがほどけました。グレーのユニフォームがイッテレベレーザ。まもなく後半のキックオフを迎えます。今主審の朝倉さんが時計に目をやっています。今後半のキックオフです。田中真理子からロングフィード右サイド鴨川に出していきました。一度ボールを下げていきます。山下から前少しプレッシャーかかっていますがここはクリアをしていきます。で繋いでいったボール前線田中美奈に収めていこうというところ角野のファールを取りました。改めて両チームのメンバーをご紹介しておきます。ジェフレディスの方はゴールキーパーが船田、ディフェンスフォーバック右から若林、千野、田中真理子、上野、ダブルボランチは西川と瀬戸口、右に鴨川、左に山崎、ツートップ成宮と大滝という形です。 4-4-2。 一方の日テレベレーザゴールキーパーは山下、ディフェンスフォーバック右から有吉、土光、清水、宮川、アンカーポジションに三浦を置いてその前にもみきと長谷川、ウィングは右に小林、左に宮沢、そしてワントップに田中美奈と入っています。ベンチメンバージェフはゴールキーパー好み山根、ディフェンダー林、藤代、ミッドフィルダー曽根、フォワード小沢と入っています。一方の日テレベレーザゴールキーパーは西村、ミッドフィルダー中里、岩崎、大山、フォワード遠藤、植木と入っています。宮川が縦につけたボールを瀬戸口奪っていきました。左足で対角線に送っていこうとしましたが今長谷川がカットをします。セカンドボールは千野、大竹網に入って右サイド鴨川、裏を取っていくようなボールが出てきましたがこれを追いつくことはできるか。前から西川がプレッシングをかけます。さらに二の矢で山崎も行きますがここはかいくぐっていきました。チャンスになるでしょうか。もみき、後ろの有吉を使います。
裏に出てきた田中美奈、オンサイド、オンサイド、ここでフラッグ上がりました。ジェフの関節フリーキックから再開です。船田が長いボールを入れます。山崎が折り返して大滝の落とし西川。今日はどちらかというと西川選手がプレッシングも含めて割と攻撃的な高い位置を取っています。田中真理子から前線のボール、セカンドボールは鴨川がつないで、茅野から右サイド若林、ただここで奪っていきます。宮澤ひなた、宮川さと、三浦から清水、土光です。田中美奈に収めようというボール、千野が一度突っかけていきますが、もみきがドリブルで裏を通していきます。長谷川が行こうとしました。田中真理子が一度クリアをします。有吉からもみきに当てます。相手がボールを下げるとジェフの選手たちはスッと全体的にラインを押し上げていきます。ハーフウェイライン近くまで最終ラインが上がっています。清水から、ここは上野が奪います。瀬戸口が戻したボールを奪っていきました。裏にボールが出てきます。さあここは左サイドから宮澤ひなた、グランダーで返した長谷川、最後は田中真理子のディフェンスでした。一つ大きなチャンスを作りました。日テレベレーザ、左サイド宮澤から、最後長谷川唯が入っていました。さてここでコーナーキックのチャンスを迎えます。ゴール前に密集作ってニアに入れてきましたが、鴨川のクリア、そして成宮が大きく蹴り出していきます。ここでハーフタイムのコメント入ってきましたのでご紹介します。ジェフユナイテッド千葉、藤井奈々監督です。まずは後半しっかりと走って戦うこと、相手の飛び出す選手、落ちてくる選手に対して役割をはっきりさせること、そして交代メンバー含めて全部出し切ろうとコメントしています。一方の日テレベレーザ永田雅人監督、慌てないで落ち着いてプレーしよう、攻撃のアイデアをもっと出そう、以上2点です。小林から長谷川へ、田中真理子が出て対処しました。有吉が内に返していきます。長谷川唯、一度下げます。先ほどはコーナーキックのキッカーも務めた三浦から、清水は左サイドに送ります。さらに宮澤ひなたへ、宮澤勝負に行きます。切り返して、ここは西川もディフェンスに行きますが、2枚をかいくぐっていくかどうか、かなり西川がしつこく行っています。奪った、ここは西川が取り切りました。そして大滝が前、成宮が前に運んでいこうとしますが、どこから有吉、前から山崎のプレッシャー、さらに成宮が行きます。清水から左サイド宮澤ひなた、ここは鴨川が今縦を切っています。一度下げて三浦、三浦がドリブル運んでいってから宮澤へ、左のサイドに出てきました宮川里、クロスはグランダーブロックをした若林です。前半同様に後半もベレーザのポゼッション率が高くなっています。
どこから右サイド小林です。前抜いた。さあここは田中真理子が突きに行きますが、そのまま行くか外に弾き出していく。クロス入った。キーパー船田がキャッチをしています。早いリスタートを右サイドに出して鴨川、ここに宮川麻と行きますが、かいくぐって中央に遅れるかどうか。どこを読んでいました。しかしもう一度大滝から成宮、逆サイドには山崎が上がっていて手を挙げています。成宮から逆サイド、山崎に合わなかった。中央からは西川、そして逆サイドからは山崎も行っていました。ゴールキックへと変わっていきます。今シーズンリーグ戦ではベレーザのゴールマウスすべて守っている山下彩香。ロングキックを前線へ、田中真理子が弾き返していったボール、西川です。ちょっと味方同士で重なりました。長谷川がスペースに受けに行こうとしますが、西川がヘディングで一度跳ね返して、今は左のワイドに宮川が開いている状態。ここは引っ掛けていった瀬戸口、鴨川から裏抜け出した。さあここは大竹亜美チャンス、逆サイドには山崎フリー、シュートに行きました。山崎見えていればという感じだったんですが、オンサイドの位置から上がっていました。今は非常に大きなチャンスを作った、まあ、大竹そして山崎。長谷川ドリブルで中央突破を図っていきます。篠が縦を切って斜めからもみきが入っていって、セカンドボールシュートへ持ってったが左へ、最後は田中美奈のシュート。後ろ向きで鴨川うまく収めました。右サイドに出して大滝へ。大滝選手は帰国をしてから日発2部でプレーをしていましたけれども、そこから今シーズンジェフに移籍をしてきました。清水から左サイドバックの宮川、グランダーで田中美奈に入れます。西川が潰しに行く。千代ここはもみきかいくぐって右サイド小林理香子、外からは有吉が上がっていきます。ただ中に入っていって、ここから田中美奈、グランダー通して小林、縦は切られていますが外有吉が待ってる。有吉から後ろ下げて長谷川優衣、右サイドから回り込みながらグランダーパスを小林に通そうとしましたが、田中真理子がクリアをします。もみきに対して山崎プレッシャーです。先制点以外はここまでジェフの守備は乱れてはいません。立ち上がり2分に田中美奈のゴールで1点をリードしているベレーザ。中央成宮に入ります。成宮中央からドリブル、逆サイドは山崎成宮がいる。今狙いとしてはおそらく斜めに山崎を走らせるような形でパスを出していこうというイメージだったんですが、まあ、最後よく有吉が体を出しました。さあここから今度は右サイドから鴨川、鴨川のボールキープ、宮川も行きます。鴨川が一度下げて若林が上がってきた。しかしここで奪い返して長谷川から中央もみき、前には田中美奈1枚、右サイドには小林が開いています。田中美奈に一度入れてバイドを使ってきた。さあ小林、ここは折り返せるかどうか。小林から逆サイドか、一度マイナスのパスになりました。宮川麻と宮沢、
宮澤のクロスは田中美奈、ヘディング合わせていきました。最後はクロスの局面まで持っていきましたけれども、ゴールキックに変わっています。ベレーザの方が今1人選手を準備しています。おそらく植木だと思いますが、ちょっと手前側からですと、背番号が確認ができませんけれども、今1人準備をしています。もみき右サイドに渡して、ここから小林中入ってきた、右足のシュートはブロック。セカンドもみき右サイド広げた、有吉のクロス逆サイド、ヘディングのクリア、若林がクリアをして、今度は宮澤ひなた、外から宮川佐藤も回り込んでいきますが、長谷川に渡して、大滝がディフェンスに入ります。やはり植木理子が準備をしています。11番の小林理香子との交代ということになりそうです。ジェフの方はまだ選手交代準備がありません。でもう一人遠藤純も今準備をしています。有吉、まあ、いつものベレーザの2枚替え、小林理香子が勝負に行きます。えぐってきた、ここでスローダウンをして、後ろからはもみきが来ています。有吉が中絞った位置、逆サイドに通していけばというところ、ここはよく絞っていました若林。宮澤ひなたが落として、もう一度作り直しになります。宮川里、まあ、ここまでは本当にイジェフの方も集中は切れていません。どこから左サイドへのパス、これもカットをしました。今度は長谷川がドリブルで運んでいきます。宮澤ひなた、宮澤、西川をかいくぐった、左からえぐっていく、チャンスになるかどうか。かなりいい形で体を張っていきます。奪って若林から中央に入って成宮で、左サイドに広げていきます。ここは一つカウンターシチュエーションに持っていきたいところですが、スローダウンをして瀬戸口、一人かわしていこうとしましたが、有吉のところのファウルを取ります。さてここで選手交代になります。背番号15番の宮澤ひなたに代わって、背番号18番の遠藤純、そして背番号11番の小林理香子に代わって、背番号19番の植木理子が入っていきます。ベレーザは2枚替えということになりました。今日に関しては60分という時間帯で2枚替え、まあ、ベレーザはいつものこの2枚のフォワードアタッカーを入れるという選択です。さてここはジェフレディースボールのフリーキック、瀬戸口の右足です。ファーサイドを狙ってきて、千野のヘディング、向こうにそれていきました。田中真理子が収めていけばチャンスです。田中キープ、かいくぐっていこうとしますが、一旦スローインに逃れます。遠藤純のディフェンスでした。ここはセカンドボール奪って中央に入れます。なおも梅野が拾って、中央をつなぐ成宮、一度後ろから作り直します。田中真理子は中央に入れた、西川ヘディングで競り合って、最後はキーパー山下。立ち上がり2分に田中美奈のゴールでリードをしています。グレーのユニフォームの日テレベレーザ、一方の蛍光イエローのファーストユニフォーム、ホームチームのジェフユナイテッド市原千葉レディース。ここまで選手交代のカードはまだ切っていません。
今1人ジェフの方も呼ばれたかもしれません。交代のカードを第4審に渡しています。山崎から対角線のボール、鴨川が折り返していきますが、縦につけて植木理子、植木から左サイドから中に入っていきます。長谷川裏を通していった、植木抜けた、1対1の局面だ。キーパーよく見てそのまま流し込んでいきました。後半投入、植木理子投入直後に結果を出しました。今シーズンの5ゴール目、前節のアイナック戦決勝ゴール以来のゴール、2試合連続のゴールです。日体大戦でもゴール決めているので、これで3試合連続のゴールになります。そして一方のジェフレディスは11番の小澤博が呼ばれています。三浦から宮川、センターバックの清水です。ジェフの背番号11番の小澤は非常にスピードがある選手です。そのスピードスターを誰に変えて入れるか、成宮がヘディングでドリブル入っていこうとしますが、一度引っ掛けられて長谷川唯が奪っていきます。さあ今度は田中美奈に入ります。4対5の局面からどうするか、右サイドをもみき、逆サイドの遠藤純にめがけていったボール、若林みのりがクリアをします。大滝に変えて背番号11番の小澤という選択のようです。大滝前から追っていきますが、上野が奪って山崎、裏にボールが来るかどうか、ここはよく、清水が読んでいました。長谷川唯が運んで左サイド宮川、遠藤純、レフティードリブルが非常に得意な選手です。もちろんなでしこジャパンです。まあ、おそらくはなでしこジャパンでも、後半投入で切り札的な起用は増えてくるはずです。オリンピックの枠は18人。有吉からセンターに戻します。清水、小澤は準備をしているんですがプレーが切れませんのでなかなか入れていません。まあ、だいぶ冷え込んでもいますので少し体を温めるような仕草もしていました。右サイドからもみき、もみき勝負に行く、グランダー通した、長谷川入ってきた、長谷川から落として田中美奈、田中美奈、ここは西川が戻ってきてディフェンスをしました。ただ今もみきと長谷川のホットラインです。2人で通じ合っているプレー。そしてここで大竹亜美に代わって背番号11番小澤博が入っていきます。今見る限り小澤選手はどうや、あ、抜け出していきました。さあここはチャンスになります。そのままシュートまで持っていくかどうか、シュートキーパー、まあ、今植木理子が打っていきました。少し両チームの、立ち位置をチェックしたいと思いますけれども、ジェフの方は今曽根七海も準備をしています。曽根はボランチの選手です。三浦がボールを奪い取りました。そしてもみき、今
今はおそらくベレーザの方は2トップの形にしているはずです。前線に植木と田中美奈、そして中盤は長谷川と三浦、そして右のワイドにもみきで、左のワイドに遠藤という形になっています。最終ラインは全く変わりありません。知能が奪っていって、ここは三浦が奪い返します。で、一方のジェフレディースの方ですけれども、代わって入った小澤弘は右のワイドポジションに取っています。で、右のワイドにいた鴨川が2トップの一角、今は2トップの左を張っているという状況です。成宮からグランダ、西川から中央に入ってきた鴨川シュートへ、跳ね返りのボール、もう一度成宮拾っていい位置、上がってきた小澤弘、クロスが入る。ここはコーナーキックを取りました。今はジェフは非常にいい崩しの形を見せました。さて、瀬戸口の右足にどう合わせるか、高さでは優位に立てるジェフレディスです。田中、千野といったセンターバックの選手たち、それからと代わって入った小澤も背は高い選手です。ストレート、そのボールニアに合わせていきましたが、最後若林が触りましたけれども、キーパーの山下へ。小澤かいくぐって中央から行きます。田中美奈から右サイド、中央に入ってきた植木、フラッグ上がっています。今はこれは右サイドから清水が上がっていたんですが、今のタイミングでまずジェフが交代をします。ジェフは瀬戸口梢に代わって曽根七海が入っていきます。さて、そしておそらくベレーザの方も最終ラインの並びを変えています。ちょっと確認をしたいなと思いますが、今はセンターバックの位置に宮川麻人を入れています。そして右のサイドバックの位置に清水を回しました。先ほどの最後のプレーでクロスを入れたのが清水でした。三浦がドリブルでかいくぐっていこうとしますが、ここ奪った。曽根から左サイドに出します。山崎真美、中央には西川も待っています。さあ、ここから鴨川ドリブルでクロスが入ってくる。非常に可能性を感じるシーンでした。さらに左サイドから上野、できるだけ早い時間帯に1点を返したいジェフ。田中のフィード、左足で出していきましたが、これはゴールキックへと変わっていきます。今日は代替試合、平日のナイトゲームで行われている福田電子アリーナ、今日は739人のお客様がこの福田電子アリーナに集まっています。前から成宮がプレッシャーをかけます。二の矢で行きますが、ここは長谷川から遠藤が入っていこうとしますが、ここはロスト、裏に出していって成宮、ただここはちょっと短期突破の局面です。時間が欲しいところ、時間を作ります。そして右サイドに一度預けておいて、ここはうまくかいくぐって袖、中央へのクロス、一度キーパーに戻します。田中真理子がクリア、袖は中盤で相手を剥がすだけの能力を持っている選手です。上野から前線へ、鴨川が競り合っていきました。今ジェフは前線の2人は背はあまり高くはありません。鴨川と成宮の
ツートップ、まあ、ですんで、競り合わせるような局面では背の高い西川選手を少し高めに話せるようなシーンもあります。西川左サイドワンタッチで剥がしていった山崎、ここはホールディングはちょっとあったようにも見えたんですが、前からプレッシャーいきます。成宮ここは奪っていくチャンス、さあ鴨川これチャンス、右足シュートへ、キーパー一番大きなチャンスでした。成宮のプレッシャーから、まあこういった一発はありますんで、ジェフとしても狙っていきたいところです。右サイド小沢ヒロから、逆サイドへのパスは流れていきます。清水途中から右のサイドバックに回っています。もみき三浦に対して西川が限定をかけに行きます。そして左サイドに回していきます。キーパーの山下のところまで戻ってきました。植木へのロングボール、ここを奪っていって田中真理子、今は最終ラインの並びベレーザなんですが、センターバックが宮川とドコーという形です。左から中央に入ってきて、右サイドからもみき、中央には田中美奈待ってますが、もみき植木に出した、植木キープをしますが西川が奪い取っていきます。で今ボールを追っている左のサイドバックが有吉です。有吉選手は右のサイドバックでスタートをして、今は左のサイドバックに回りました。成宮がプレッシングをします。74分を経過、どこから右サイド清水裏に出していきましたが、ここはフラッグ上がっています。長いボール山崎まるみのスピードを使っていきますが、清水がカバーに入ります。あと15分プラスアディショナルタイム、若林から浮き球のパスを通そうとしましたが、西川要所要所で効いています。そして曽根はこうやって中盤で臆せず剥がせるタイプ。清水のクリアが結局これコーナーになります。さてこのコーナーキックのチャンスは生かしたい、今シーズン最初の対戦でオンゴールでジェフは得点を取っていますが、その時は瀬戸口選手のボールが、相手のディフェンダーのクリアミスを誘った形でゴールになっています。きっかけはコーナーキックでした。さてファーサイドマンツーマンで守っていますが、ニアに来るヘディング流れていった、さあここは打ち切れるか、決めてきた、最後は血の証拠でしょうか、左足で流し込んでいきました。さあジェフが1点差に迫ります。血の選手は今シーズンリーグ戦は初ゴール、ちょうど混戦になったところだったんですが、足元よく収めて決めていきました千野。さてこれで1点差ですので、試合としては分からなくなりました。
まだあと10分以上あります。ベレーザは高さというところではちょっとこう分が悪いチームですので、セットプレーに関しては若干のこう不安定さはあるんですけれども、上野から右サイドに渡していきます。ロングボール、オフサイドを気にしながら行きますが、ここは鴨川、多分オフサイドラインだったと思います。ですので最終的にプレーに関与しませんでした。さあ試合は分からなくなってきました。決してベレーザが押せ押せという感じではなくなっています。セットプレーで1点をもぎ取ったジェフ。三浦、いつもですとベレーザは相手をボール回しで走らせておいて、疲れた後半に一気に畳みかけるというタイプのチームなんですが、ジェフに関しては90分動かされても走りきれるだけの体力は持っています。プラス非常に今は涼しくなっていますので、体力的にもだいぶ残せる時期になってきました。そのことがどう残り時間影響してくるか。長谷川唯衣です。対角線のボールを使ってきた。さあここは収めておいて遠藤、クロスが入ってきた。植木の前で千野がクリア、そしてキーパーの船田がキャッチをします。先日土曜日の試合で AC 長野戦、ジェフは勝利をしましたけれども、福割で行われた試合で藤井監督が勝ったのはその試合が初めてでした。福割の何かちょっと思っていた嫌な流れを断ち切った中で、今日はベレーザ相手に2点のリードを奪われましたが、1点差まで迫ってきています。前からプレッシャーもかかっています。後ろ向きの田中美奈、ここもプレッシャー感じています。特に西川のディフェンスが本当にプレッシャーが効いています。前から成宮が行きます。ちなみにこのジェフレディースですけれども、浦和レッズレディースとの試合も最終節に残しています。この福田電子アリーナでの試合、ですんである意味優勝のキャスティングボートはこのジェフレディースが握っているというふうに言っても過言ではありません。ここはフラッグ上がっています。山崎がオフサイド。ジェフは残り3試合なんですが、今日が日テレベレーザ、そして次節がアイナック神戸、そして最終節が浦和レッズレディースと、かなりこう上位の3チームを最後に残しているという感じです。田中麻里子のクリア、三浦から右サイドに広げていきます。清水から中央流れていきますが、遠藤も行く。植木に入った。植木キープして落としていこうとしますが、長谷川唯衣のシュートはミートせず。代表の中でも、攻撃を作るという意味では長谷川選手は非常に効いている選手ですけれども、今シーズン意外なデータでいうと彼女はまだリーグ戦でゴールがありません。一つ決定力という部分では課題を抱えています。鴨川の落としから成宮、左広げて山崎、清水がついていますが、ここは間を抜いていきます。どこと清水、前からプレッシャーはかけに行く山崎、さらに成宮も行きます。で蹴らされて、結局スローインはジェフボールです。逆に言うと、なでしこジャパンに多く選手を輩出しているベレーザ、こういうプレッシャーを受けたときにどういったプレーができるかというのは一つ、来年のオリンピックを見据えた上でも一つ課題になっています。もちろんジェフのプレッシングというのはこのなでしこリーグの中でもトップクラスではありますが、当然ヨーロッパのあるいはアメリカといった、そういった強いチームを相手にする場合はこういった
プレッシャーがある意味デフォルトになります。まあ、そういった中でもしっかりとかいくぐって敗れていけるかどうか。田中美奈がドリブルで運んで左サイド遠藤、後ろ向きの三浦です。さて時間は82分まで来ました。点差は1点。昨日のセットプレーからのゴールで1点を返したジェフ。点差は1点。成宮がまた前からプレッシャーをかけます。まあ、ジェフはミドルシュートの一発というのもあるチームですので、不要意なロストだけはベレーザも避けなければいけません。動かしてはいますが、ここも小澤がプレッシャーかけます。でヘディングで曽根が弾き返して、今度はどこが自分で運んでいきます。そのままここまで上がっていきました。まあ、以前のどこ選手でしたらこういったプレーはまず見られなかったプレー。田中美奈左サイド広げて遠藤勝負、スライディングで若林実乃が奪っていきます。小澤がクリアで、そのボールが鴨川に通ればチャンスでしたが、逆サイドに流していってうまく収めた。遠藤は一度下げます。今は右サイドに遠藤が来ています。三浦から縦後ろ向き、長谷川かいくぐってもみき、右サイドから遠藤、彼女はレフティー、中央にルーズのボールが転がっていきましたが、小澤博のクリア。三浦から土光です。84分から85分になろうとする時間帯です。高い位置で奪った山崎から中央、さあここはチャンスですが、鴨川一度フェイクを入れて落としてから、小澤のシュートはミートせず、形としてはいい形で奪っていって、そして鴨川の落としまでは見事だったんですが、まあ、最後うまくバウンドに合わせることができませんでした。三浦からこのボールクリアしたところ、小澤博が奪っていこうとしますが、もみき、再びもみきが低い位置に来てビルドアップを助けます。ただちょっと今ベレーザとしてはうまくいっていない時間帯かもしれません。もちろんこのまま時間が過ぎればベレーザ勝利ではあるんですが、右から遠藤が中央に入れた。ここから田中美奈グランダートス、植木には通りません。この辺りもよく読んでいます。長谷川、どこから縦、もみきがもうこの位置です。そして絞った位置から植木、そして田中美奈、このパスもちょっと流れます。長谷川の逆サイドのパスなんですが、清水、もみき、そして遠藤です。三浦が縦につけます。長谷川から三浦が上がってきた。田中麻里子のディフェンス、うまく体を入れながら若林実、マイボールキープです。
まあ、ここまではジェフの、まあ、戦いぶりの良さというのが本当に光っています。まあ、後半になってベレーザ相手には落ちるチームが多い中で、むしろ後半ちょっとベレーザの方がもしかするともどかしさを感じながらプレーをしているようにも見えます。今度は右サイド遠藤、途中からウィングのポジションを変えています。右に遠藤です。遠藤がグランダー通して田中美奈、しかしここは完全に縦塞がれています。遠藤シュートに行った。まあ、ですのでゴール前で田中美奈が受けようとしても前を向いてターンをできる局面を今はベレーザー回しの中で作れていないという状況になっています。まあ、それだけジェフの守備がいいわけですが、まあ、通常ですとだいたいベレーザ戦では20分25分ぐらいまでは、まあ、どのチームもこういった守備をやります。まあ、ただそこからだんだん崩れてくるのが一般的なんですが、まあ、ジェフはそこは崩れません。まあ、ですのでそこで工夫をどう出していくか。バウンドして成宮、うまく収めていく曽根、彼女は剥がせる選手です。シュートに行った。どうだ、枠は捉えていました。可能性の感じるようなシュート。この曽根も下部組織から上がってきた選手ですけれども、まあ、今シーズン初ゴールを野島戦で挙げて、まあ、本人もかなり自信になっています。田中美奈のパス、ここも通りません。田中真理子のクリアボールが右サイドに流れていきます。さあここは鴨川勝負に行ってクロスが入ってきた。逆サイド流れていきますが、セカンドボールもう一度拾って小沢弘、後ろには曽根、右サイドバックの若林、そして鴨川、鴨川のクロスが入ってきたぞ。セカンドボール拾えればチャンスだ。成宮落としてつないだ。西川のシュート、ディフレクションがあった。コーナーキック、まだ分かりません。点差は1点、まもなく90分。鴨川の右足です。瀬戸口は途中でアウトをしています。ファーサイド4人ほど選手が固まって相談をして、そこから散らばっていく形。まあ、今ターゲット6人で相談をしていました。ニアに柔らかいボールが来る。キーパー山下キャッチ。アディショナルは2分台、短い追加タイムになります。さあジェフとしては時間がありません。早い段階で奪っていきたい。宮川はキーパーの山下を使います。ベレーザー回していれば勝てます。左サイド、ここはまた奪っていきました。どこから三浦、前から成宮、プレッシャーかける。ただ連動はしていませんでした。もみきが受けて田中美奈に入ります。遠藤は今オフサイドラインを相当気にしていました。今のは上野が駆け引き非常にうまかった。西川の落とし、曽根、時間がありません。今1分台に入っています。グランダーで通した。成宮から右サイド小沢、小沢から中央に入れていこうというボール、セカンドボールを奪えればなんですが、もみきが拾いに行きます。どこ、三浦が浮き球のボールを前線に出します。この間に時間が進んで、まもなく2分台に入っていく。長谷川、長谷川シュート、キーパーが出ているところを見ていました。さてあとワンプレーできるかどうかという時間帯です。アディショナルタイムの目安は2分台。今1分50秒を経過しています。時間がないジェフ、最後の攻撃、バックヘッドでつないだ西川、もみき、田中美奈落とし、西川、さあこれをつないで
今時計を見ています。時間がない。ここでタイムアップの笛です。ジェフは特に後半いいプレーを見せたんですが、結局2対1逃げ切ったのは日テレベレーザ。これで日テレベレーザは勝ち点を3積み上げて勝ち点を36、得失点差の関係でこれで首位に立つということになります。今90分間戦った両チームの選手たちに拍手が送られています。立ち上がり2分、田中美奈のゴール、後半63分、植木理子のゴールで2点のリードを奪った日テレベレーザ。77分、ジェフユナイテッド市原千葉レディースは千野翔子のセットプレーからのゴールで1点を返しましたが、結局1対2、日テレベレーザがジェフユナイテッド市原千葉レディースを破っています。この結果、日テレベレーザは勝ち点が36で、今日得失点差またプラス1積み上げていますので、プラス35、今まで首位に立っていた浦和レッズレディースは勝ち点36で得失点プラス20ですので、浦和レッズレディースをかわして日テレベレーザがこれで首位に立ったということになります。一方、ジェフユナイテッド市原千葉レディースはこれで7勝5分け4敗という成績、得失点差はプラスの2ということになりました。今ジェフの選手たちがホームのサポーターのところに挨拶をしに行くところです。サポーターは決してブーイングなどをすることもありません。特に後半、本当にこう健闘が目立った試合というふうに言えます。特に中盤の西川選手の奮闘ぶりというのは本当に目立った試合だったと言えます。そしてサポーターからは千野選手に対して1点を返しました。証拠コールが起きていました。そして一方の日テレベレーザの選手たちが今メインスタンドのサポーターに向かって挨拶をしたところです。ただベレーザにとっても決して簡単な試合ではありませんでした。アイナックス戦のあの激しい試合で2対1と逆転して勝ち切って、そして迎えた試合、試合の間隔も非常に詰まっている中の試合ということにもなりました。中2日でこの福田電子アリーナでの試合でしたけれども、決して簡単な試合ではない中で1点差を逃げ切ったという形の試合です。そしてこの試合で若林実選手がジェフユナイテッド市原千葉レディース150試合出場を達成したということで、ジェフのサポーターからは実コールが起きていました。そして、アウェーではありますが勝利をしました。これで首位に立ちました日テレベレーザ。一時は浦和レッズレディースに敗れて自力優勝の目が一旦消えたんですが、残り2節というところで首位に立っています。日テレベレーザは残り2試合ありますけれども、この残り2試合というのが AC 長野パルセイロ、そしてマイナビベガルタ仙台レディースという両チームを残しているというところになります。勝利の喜びを分かち合います。現状この AC 長野マイナビは降格争いの真っ只中というチーム、下位のチームとの2試合を残しているのが日テレベレーザ。そして優勝争いというところで言いますと、対象チームになっていく浦和レッズレディースは、このあと次節、週末の試合は伊賀 FC クノウィッツのホームゲームが待っています。そしてさらにジェフレディースとの最終節はアウェーゲームということになります。先ほどもご紹介した通りキャスティングボートを握っているジェフレディース、そのジェフを破った日テレブレーザ、首位に返り咲いたという試合をお送りをしてきました。2019プレナスなでしこリーグ1部は各節2試合なでしこリーグ公式 YouTube チャンネルで生中継で配信をしています。次節は10月の27日の日曜日午後2時のキックオフ、浦和レッドダイヤモンズレディース対伊賀フットボールクラブくのいち、午後3時キックオフ日テレベレーザ対 AC 長野パルセイロレディースの2試合をお送りします。また過去の試合の見逃し配信も行っていますので、ぜひご覧ください。
2019プレナスなでしこリーグ一部第11節台風による中止試合の代替試合、ジェフユナイテッド市原千葉レディース対日テレベレーザの一戦、結局1対2アウェーの日テレベレーザが勝って首位に立っています。この試合実況は西達彦でお送りしました。この辺で福田電子アリーナよりお別れをいたします。